柄をお開きください。その後ユダヤ人の祭りがあってイエスはエルサレムに登られた。さてエルサレムには羊の門の近くにヘブル語でベテスダと呼ばれる池があって5つの回廊がついていた。その中に大勢の病人、盲人、足のなえた痩せ衰えた者たちが伏せっていた。そこに38年もの間病気にかかっている人がいた。イエスは彼が伏せっているのに、それがもう長い間のことだろう知って彼に言われた。よくなりたいか。病人は答えた。主よ、私には水がかき回された時、池の中に私を入れてくれる人がいません。行きかけるともう他の人が先に降りていくのです。イエスは彼に言われた。起きて床を取り上げて歩きなさい。するとその人はすぐに治って、床を取り上げて歩き出した。ところがその日は安息日であった。そこでユダヤ人たちはその癒された人に言った。今日は安息日だ。床を取り上げてはいけない。しかしその人は彼らに答えた。私を治してくださった方が床を取り上げて歩けと言われたのです。彼は尋ねた。取り上げて歩けと言った人は誰だ。しかし癒された人はそれが誰であるかを知らなかった。人が大勢そこにいる間にイエスは立ち去られたからである。そのうちイエスは家の中で彼を見つけて言われた。見なさい、あなたはもう良くなった。もう罪を犯してはなりません。そうでないともっと悪いことがあなたの身に起こるから。その人は言っているユダヤ人たちに自分を治してくれた方はイエスだと告げた。アメン。ここまでにしましょう。お祈りありがとうございます。約1週間出てきましたけど、無事に戻ってくることができました。その中でですね、いろいろ示されることもありましたが、やはり、改めてシナポールと言ってもそうですけども、単純に神様を愛して人を愛することがどれだけ大事であるかということをもう一度学び実感して帰ってきました。今日開いたところは皆さんも開いたり読んでいることがあると思いますが、ベテスダという池で人が癒されるというお話です。しかも38年もの間病気だった人が治るという話です。いつもならここは単純に癒しであり解放のメッセージをする場所です。しかしながら今日私たちはちょっと違った視点からここを見てみたいなと思うんです。それは何かというと、私たちが一番恵まれるためにはどうやったら生きたらいいかということです。私たち教会に来て、そして神様と歩むからにはそれなりに恵まれたいじゃないですか、それなりに祝福されたことを受け取りたいじゃないですか。でもいつの間にか私たちは自分よがりな生き方になってしまうことがあるんです。今日分かりやすく言うと、私たちは今日38年病気だった人の側からイエス様の側に移る生き方が神様によって与えられ約束されているんですよというお話を最初に結論見えたことですが言ってしまいたいんです。38年病気だった人とはどういう人でしょうか。最初は、この池に行って治りたいと思ったんです。なぜならばここで伝説があったんです。このベテスダという池に行ったならば 1に1回だけ天使が降りてきてその水をピチャって触ったらですね、そのピチャって触った、ピチャかどうか知りませんけど、その触った瞬間にですね、一番早く入った人はどんな病でも癒されたという伝説があったんです。だからそこにですね、野戦病院のようにみんないたわけですよね。でこの人も最初は意気込んでいたかもしれません。でも38年もの間病気で、しかもこの後彼がずっと言っているように私は治らないっていうのが続いたらですね、もうこの時となったらもう治りたいかどうかよりももう悲惨な自分のこの人生の方が重みが出てきちゃってる感じなんですよね。でも私たちもそういうことありませんか。皆さん教会に行ってます、神様と歩んでます。でもなかなか自分の祈りは聞かれません。自分の思いは届きません。自分祝福されるはずなのに、なんであの人の方が祝福されて私はどうなんだっていうのが続く時って誰でもあると思うんです。皆さんありませんか。僕いっぱいありますよ。牧師だからですかね。でもあると思うんですよ。祈ってるはずなのにとかね。今年うちの教会は人々に恵みの雨を降らす存在になりましょうということをビジョンで出しています。
いやいや先生そうは言うけれども、人どころか自分すら恵みの雨が降らないじゃないかっていう人がもしかする時があるかもしれません。まさにこの38年の人のようにずっと戦ってきたけれども、もうパッションすらない、治りたいという情熱、思いすらなくなっちゃう。私たち信仰を持ってます。でも神様に対して何かもう求めきれない、もしくは傷ついてしまうのを恐れてしまう状況っていうのがあるかもしれません。でも愛する皆さん、それ気をつけなければいけません。なぜかというと、悪魔はそのようにあなたに語りかけるんです。ほら神様のために生きたって大して祝福ないだろね、減るばっかりじゃないか、お金だって毎週教会行き重機献金だってして、でどうなんだああなんだっていうふうに迫られるかもしれません。でも愛する皆さん、それは本当のことじゃありません。神様のルールで私たちは作らない、神様のルールで私たちは生きるときに本当の祝福を受け取るんです。アメン。でそれはどういうことなんでしょうか。この38年病気だった人の側から私たちはまさにイエス様の方の生き方だってそうでしょ。38年の病気の人はどういう感じですか。まさにもうパッションすら失っています。治りたいかいかにもうなってしまっている。でもイエス様の側はどうですか。イエス様は多くのリスクがあります。この人をもし病気の人であったとしても、安息日にこの人を治すならば自分は訴えられてしまう、いろんな文句を言われてしまう時には捕まってしまうかもしれないというその状況に置かれるのはもう明白でした。でもイエス様はそんなリスクよりも彼を愛し彼を癒そうで、まさに彼に恵みの雨を降らす側に回っているじゃありませんか。私たちこっち側の人間になれるんですよ、神様を信じたら。でもいつの間にか私たちはこの38年病気の人の側に回ってしまいがちなんです。ここで出てきたこのベテスダというのは英語だとベソですね。すなわち神の家、もっと言うならば教会という意味なんですよ。愛する皆さん、教会とは恵みの雨があふれる場所であるべきなんです。教会とはこのベテスダの池で起きたこの奇跡が毎週毎回私たち一人一人に与えられる場所であるということをもう一度シンプルに信じたいし、一緒に立て上げたいということなんです。アメン。このベテスダの池で起きた38年間病気だった人の側からまさにイエス様の側に変わる奇跡の場所なんですよ、このヨハネの5章というのは。愛する皆さん、私たちもそうなんです。毎週この教会に来て、もしかするならば1週間の戦いの中においてこの38年病気の人だった人の側に回されてしまう状況があるかもしれない。でもここに来てもう一度私たちはアップデートされ、新鮮にさせられ、そして変えられてイエス様のような歩みの側に変えられるんですよ。だから皆さん毎週教会に来るってことは大事なんです。アメン。賛美の中であなたの重荷を置いてください。祈りの中であなたは神様に触れられてください。御言葉によって立ち上がってください。そうするならばあなたはこの病気の人の側からイエス様の側に移され、またここを後にし1週間生きることができるんじゃないでしょうか。このベテスダと言われている場所、まさに教会だと言いました。そうですよね。私たちはこの教会でそれぞれ祝福の道を歩むんです。愛する皆さん、もうちょっとシンプルになろうじゃありませんか。それは何かというならば、まず第一にこのベテスダ教会とは何の恵みの雨が溢れている場所なんでしょうか。それは愛ですよ。しかも神様の愛なんです。人の愛じゃない、神様の愛ですよ。じゃあどこに愛が見れるんですか。先ほども言ったようにイエスキリストはこの人を憐れみを持ち、そして愛を持ってみる、そして行動するからこそ皆さんこの人を癒しに導いたんじゃないでしょうか。だってリスクめちゃめちゃ多いですよ。この後もね、訴えようじゃないかみたいな人たちがいっぱいいるわけですから。イエス様はね、神様ですから、別にこの人を癒さなくても、この人に何かしなくても、安泰な生活はあったわけですよ。変な言い方ですけど。でセーフティーな生き方できたわけですよね。お弟子さんにちょっとあの人連れてきて、周りの人うるさいから他でちょっとやるからとかいうこともできなくもない。
でもイエス様はそうではなく、まさにこの人を愛し、そしてこの人にパッションを持っていたからこそ、その人がの周りでどう言われようが、自分がどう言われようが、この人に愛を示したんじゃないでしょうか。同じ愛がこの教会の中でも溢れることになっているはずなんです。でも私たち世の中で生きていくと、この愛ではなく、まさにギブアンドテイクの愛の中に生きるわけですから、私たちは常に、人のために生きる、神様のために生きる。でも傷ついたらどうしよう、裏切られたら嫌だな、そんな人間的な愛の中で私たちは病んでしまっているから、なかなかこの愛に生きることができません。だからこそ私たちはこの臨在の中で、このベテルである神の家である教会に来て、私たちここを癒され、神の愛で満たされ、出ていこうじゃないかっていうことなんです。アメン。確かに世の中の愛は厳しい。でも神様の愛はここにあります。いや、あなたの内側にあるんですよ。あなたが神の愛するならば。何が言いたいか、皆さん、もしあなたが恵まれたいと思うなら、いや、恵まれるはずなんですが、そのためにはどうしたらいいんでしょうか。神を愛し、そしてその神が愛していることをあなたがするならば、あなたは祝福されるんです。どっかで私たちはただ神様を信じれば祝福されると思っているんです。これは待っている愛ですね。誰かが愛してくれるはず、神様が愛してくれるなら何かをしてくれるはず。そうではないです。聖書の愛とは、まさに神様の愛とは、私があなた方を愛したようにあなた方も愛しなさいと言っています。神が愛した愛とは何ですか。第一ヨハネを書いてからぜひ4章あたりを見てください。こう書いてあります。私はまずあなた方を愛したって書いてあるじゃありませんか。そう、自分から愛する愛なんですよ。それが溢れる場所が教会であり、その愛を受け取れる場所がこの場所なんです。アメン。アメン。ですから皆さん、待っている愛ではないんです。愛していく愛を私たちが私たちがやっていくときに、神様の愛によって人々を愛し、神様を愛し、積極的に愛するということをするときに、私たちは愛が溢れるんですよ。分かりやすい例で言うとこういうことですよ。レスキュー隊の私の知り合いの息子がレスキュー隊になるために今鍛えてます。でもレスキュー隊になるためにはすごい細い子がこれガッチリだったんですね今ね。何かって言ったら、皆さん、レスキュー隊になるためには自分一人の命を救うだけの体じゃダメなんですよ。少なくとも自分プラスもう一人、いやもっと言うならばもう一人二人ぐらい助けられるぐらいの余分な力まで自分が持っていなければレスキュー隊になれないんです。でもレスキュー隊ということはイコール2人以上の人を助けるだけの技術と力がある人のことを言うじゃありませんか。同じように私たちクリスチャンとはイエス・キリストを信じていくとはどういうことなんでしょうか。少なくとも隣人を祝福し、隣人に恵みをあふれさせるために私たちは生きるように神様に選ばれているんです。イエス様のように。とするならばどういうことでしょうか。最低でもあなたが思う2倍の祝福があなたにはすでに用意されているんです。相手分まで。ですからあなたが今日神様のために、そして人々の祝福のために立ち上がって生きようとするならば、あなたには今与えられている恵みの倍以上の恵みがもう与えられるんです。アメン。でももしあなたがあなた自身のために生きていこうとするならば 1×1 しかない。でもそれには限度があり、それは減っていくだけです。しかしながら私たちが神様を愛していこう、そして人々のために愛して生きていこうとするならば、積極的に、皆さんわんこそばって知ってますかね。食べたら次のそばが入るじゃありませんか。まるであのように神様はあなたの空いたところに常に恵みを与え続けてくださるんです。ですから私たちが神を愛し人を愛していくならば、神様はあなたを祝福するんですよね。僕シンガポールって改めて思いましたよ。皆さんそういう生き方をする人は祝福されます。ですから皆さん、単純なところに帰ろうじゃありませんか。イエス様もそうなんですよ、どんなにリスクがあっても、どんなに神様という立場があったとしても、まず愛に生きているじゃありませんか。
自分から愛する愛で生きて、それのあふれた場所としてここを用い、その人を愛したじゃありませんか。何度でも言います。皆さん、神はあなたをすでに愛しています。私たち世の中出てって、うわ、この人には使えられないな、この人難しいなってことがあるかもしれません。でも皆さん、私たちはだからこそここで神様から愛せない人をも愛する積極的な愛に満たされていくことが大事なんじゃないでしょうか。なぜならば、それがイコールあなたの祝福につながるからですよ。アメン。自分が恵まれるためだけじゃない、本当の意味であなたが自分だけ恵まれるためにも、人々を愛し、神様を愛する愛に積極的に生きるときに、神はそういう必要なことを与えてくださいますよ、ね、祝福されるんですよ。そういうビジョンを持ちようじゃありませんか。また教会とはこの愛で満たされるところです。ですから愛する皆さん、教会では積極的にお互いを愛し合っていくことが大事です。で、相手の嫌なところが見えるでしょう、相手の足りないところが見えるでしょう。それは皆さん、あなたが追求するためにあるんじゃない、あなたが祈り、あなたが神様を体験するためにあるんだと信じようじゃありませんか。ベテルすなわち神の家教会には、このような積極的な愛、打ち破っていく愛を神様は与えてくださるということなんです。アメン。第2番目に、この教会ではまた私たちが恵まれていくためのポイントとしては何かというならば、イエス様はこの人に対して愛の次希望とビジョンを与えているんです。床を取り上げて歩きなさい、そして生きなさいと言ってるんです。ただイエス様は病気を治れとは言ってないんです。この場合、床を取り上げて歩けとはどういうことでしょうか。この人にとってのこの床とは何ですか。皆さん、彼の人生そのものですよ。まさにそれを見たら、あの時あの人に嫌なこと言われたなとかね、あの時あの人が自分より先に息入ったなとか、全部の思いが詰まったようなそのマットですよ。皆さん、まさに彼の過去を取り上げて、そしてイエス様はそれを受け取って、そしてあなたは改めて歩きなさいって言ってるんじゃないでしょうか。いわゆるどういうことでしょうか。皆さん、イエス様は神の家で、あなたの過去は私が受け取るから、さあ新しく私のビジョンで生きなさい、積極的な愛を持って生きなさいと示してくれる場所であるってことですよね。だからどんな絶望の中でも、どんなに自分が何かうまくいかないことがあったとしても、それでも希望がある場所はここであり、それでも希望を与え続けるのがキリストなんです。御言葉を通してあなたを励ますでしょう。教会とは励ましがあふれる場所です。どんなに落ち込んでいる人がいたとしても、一緒に希望を探そうじゃありませんか。一緒にイエス様ならどうにかしてくれることを探そうじゃありませんか、神様がそうしてくださいますよ。神様は素晴らしいことをしてくださるはずだと、そこに立とうじゃありませんか。希望があふれる場所です。多くの人たちがここで新しく希望を持ち、そして変えられていく人生を体験するじゃありませんか。見るじゃありませんか。あなたがもし信仰を持っていてつまずくことがあったとしても、今日もう一度心新たにしようじゃありませんか。恐れなくて新しい希望を持つんだと、神様はこの人にも希望を与えています。過去を生じ希望を与えています。教会とは希望にあふれて帰る場所です。なんかわかんないけど、イエス様がいたらやり直せるかもしれない、もう一度できるかもしれない、そう思い信じ歩み出せる場所なんですよ。愛する皆さん、教会はそうなっていこうじゃありませんか。また人々に対してもそういうふうに励ませる自分になってください。そういう人にはあなたが持っている倍以上の希望とビジョンが与えられますよ。その論理をさっきも言いましたね。人に希望を与える人はその人も絶望から救われ希望にあふれた人になると私は信じます。
循環しなければいけません、先日トリニティずっと言ってたんですけど、今回、学びもあったし、その後は自分の奉仕もあったんですけど、学びの途中でですね、僕は中原先生、修行先生の方ですけどの、お手伝いをしたり、寺見先生のお手伝いをしなければならなかったので、学びが半分ぐらいだったんですね。でしかもですね、何回か取ってる学びでアップデートはされるとは言っても、いいかなってちょっと思ったんです。でも、最初の1日2日目、普通に出てでいたんですね。そしたらですね、今回に限ってですね、なぜだか知らないんですけど、この学びですね、シニアパスターが教えるということになりまして、まさにドミニクが教えるんですね。これ途中抜けずれえなと思ったんですね。また途中抜けるとですね、なんだかんだああでもないこうでもない言われるんでですね、ちょっと面倒くさいなって正直思ったんですけど、でもやることがあったので、お助けするって言ったら失礼ですけど、一緒に使える講師があったので、途中抜けしました。でドミニクもですね、すいません、パスタトイレの手伝いしなきゃいけないんで、僕らチーク系どうしたら、いけいけどうぞどうぞみたいな感じだったので、それで行きました。でも何が言いたいかというと、僕はその残り、3週目また出たんですけど、途中抜けした1日半ぐらいの学びをすっぽり抜けるわけですよね、前取ってたとおり。でもですね、それにぐちゃぐちゃ言うんではなくて、本当に今回はそこが抜けたとしても全ての状況を神様にね仕えるようにしていこうと思ったんです。そしてですね、途中中原先生もちょっと具合悪くなったりしたので助けて、途中ホテル、集会途中だったんでホテルまで僕らを連れしたりとか、そういう奉仕もしました。でもですね、すっぽり抜けた分の学びどうだったか、感謝なことにですね、普段は絶対見ることのできない教会の裏の裏までですね、僕はオフィスに1日ぐらいいましたので、豊見先生のお手伝いで見ましたで中にいる人たちもですね、半分ぐらい知り合いなんで、もう全然僕がいてもどうぞみたいな感じでですね扱われて、何が言いたいかっていうと、机上の学びじゃなくて本物の学びをですね、もうそこにいる人たちからもう嫌だっていうぐらい習うんですね。そしてドミニク先生ともですね、もうご飯食べながら一緒のことを教えてもらったりとかしてたんです。8割方サッカーの話でしたけどねですけどね、いいんですけど、でも本当にですね、何が言いたいかっていうと、自分の考えではなく神様に従い、そして本当にね、今傷ついてそれを癒されるためにある中原先生やそういう人たちのために自分がですね使えることをさせてもらえるんだっていうことを私が選び取った時に、神様は素晴らしいですよね。使えることもさせてもらいました。それだけじゃない、1日半学べなかったこと以上の学びをさせてもらうことができたんですね。もし私が「いや先生今回学びのために来たんですね、ある程度やりますけど」みたいになったらですね、きっとそんなことにはならなかったと思います。自分が1日、半日ぐらいですね、あそこのオフィスやまたいろんな先生と話す、話さざるを得ない人いるからね、でそこでいろんなことを話した、いろんなことさせてもらったことをですね、全部の学び出た寺田先生にお話ししたんですね。先生そっちの方が良かったんじゃないって言われたぐらいですね、本当に神様はダブルのトリプルの恵みを用意してくださったんだなと思います。だから皆さん何でも言います。あなたがもし祝福された人生を歩み続けたいと思うならば、神様を愛してください。そして神様が愛する一番のことは何ですか？魂が救われることであり、人々が本当に喜びに満たされることだとヨハネの3章16節に言っています。そのことを私たちが選び取り、何よりもそのことに生きるときに、あなたは損をするんじゃない、あなたは恵まれないんじゃない、あなたは何かを失うんじゃない、
あなたが捧げたその時間、あなたが捧げたその経済、あなたがそこに仕えたもの、労力、それの何十倍もの祝福を神様は人からではなく神から与えてくださるという、その祝福の論理にもう一度教会は立つべきなんです。アメン。時に裏切られるかもしれない、どうになるかもしれない、失敗するかもしれない、神様はそれらのことも全部分かって、この人に聞いたように良くなりたいのか、祝福されたいのかと私たちに日々問いかけてきます。それに対して私たちはこの38年の病気だった人はこう言ってるじゃありませんか。いや、イエス様そうは言うけどね、私を助けてくれる人なんて誰もいないんです、こうなんです。非常に否定的なネガティブな言い訳ばっかりに満たされてるじゃありませんか。そこから解放してくださったんです、イエス様は愛と希望により。私たちも同じなんです。ここに来たからには信仰を持っていくんであるならば、この戦いは常にあります。誰も助けてくれない、誰も分かってくれない、この戦いはあるでしょう。しかしながら皆さん、この日曜日戦って勝利しようじゃありませんか。イエス様がいるんだ、イエス様が助けてくださるんだ、私がしたことをイエス様としたんだったら絶対無駄にならないんだっていうこと、神様によってやらせてもらったんだ、その位置にあなたが立つならば、神様はそれらあなたが捧げてきた労力全てのものを祝福に変えてあなたに与えるでしょう。あなたが仕えたその人からは来ないかもしれない、いや来るかもしれない。皆さん結婚したら分かりますよね。自分がどんだけ妻を愛し、妻がどんだけ夫を愛したからといって期待しただけのものが返ってくるか、返ってくることは年に1回ぐらいしかないでしょうね。でもですよ皆さん、そこで気づくんですよ。私たちは神様の愛ってでかいなって。ある人が子供ができなくて悩んでました。そして子供ができないがゆえに、その人はずっと神様に祈っているけれども、なかなか子供が与えられない。そしてですね、いろんな、子供ができるための治療やいろんなことに、教会に行く時間をそっちに向け、神様に捧げる経済も全部そっちに向けやり始めました。半年経ってその夫婦は非常に心が傷つきました。でもそれだけ捧げた分38年もやってないでしょうか。もっとやろうと思うんです。でも横では実はその人はすごく祝福されたことがいっぱいありました、子供はいないかもしれない。でもその分教会に来る子供たちに対してものすごくいい奉仕をしていたそうです。でも神様は私はこの子たちじゃないんです、自分の体から生まれた子が欲しいんですとこだわったんです。せっかく多くの子供たちがそのご夫婦のミニストリーによって心癒され解放されていた子供たちのミニストリーが途中で終わり、その人たちは自分たちの子供を得るために一生懸命になりました。1年が経ちました。彼女たちには子供ができませんでした。奥さんは相当苦しみました。旦那さんはもう神様なんていないと言い始めました。皆さん分かりますか。開かれない恵みに対して私たち悩み掴んでいても、片やこっち側で恵まれたことを忘れてしまうんですよ。同じような状況があるもう一つのカップルにもあったそうです。そのカップルはこう祈ったそうです。神様、私たちに御心ならあなたの子供を与えてください。何年もそれを祈りました。同じように与えられなかったそうです。でも彼女たちはあの時に自分の教会の周りにいる子供たちを世話をすることによって同じように多くの子供たちが癒されたそうです。そしてその働きに注目したある先生が来ました。そしてこう言ったそうです。先生、あなたは子供たちを非常に癒し大事にしてくれるので、ぜひ私の働き、すなわちその先生、見て先生がしてた働きとは
子供を養子を作る働きをしていた先生だったんです。だからこう言ったそうです。今虐待する親もいるんです、ね、せっかく与えても虐待する親がいるんです。自分の子なんじゃないって言って、だからなかなか難しいんです。でも見るからに先生は本当に、先生方ご夫妻は人の子でも大事にしている。だから私がやっているこの養子縁組のかわいそうな子供たちをぜひ先生のところに預けて、一人の子でもいいから先生の子にして育ててほしいっていう話が来たそうです。そして彼らはこれは神様だと信じて、自分の体から生まれてない、でも本当に神が与えた子供だと信じてその子を受け入れたそうです。そして教会の子供たちもその子も祝福されて生きているんですよね。皆さん、あなたの答えが今日なかったとしてもこだわらないでください。神はもっと他の恵みを与えているかもしれません。でも大事なことは何だと言います。神を愛し、人を愛する生き方を忘れないようにしようじゃありませんか。最後に、このイエス様は彼の心を癒し、そして新しく力を与えています。神の家である教会は主の聖霊の力によって満たされます。でもその聖霊の力は私たちクリスチャンが恵まれるためにあるんじゃないんです。人々が救われ、人々に証しするためにあるんです。アメン。ですから私たちが恵まれるためだけじゃない、あの人を救ってください、殺してくださいっていうそのビジョンに神様は力を与えてくださるんです。それに立ち上がろうじゃありませんか。その時は祝福されるんですよ、ね、神様はイエス様を通してこの人を治してくださいました。力を与え、この人が逆にね、イエス様のリスクであった安息日にどうこうねっていうことに対してイエス様ではなくこの人が戦ってるんですよね。この人言われたんですよ。安息日だから徳を取り上げるのやめろって言われたんです。いや何言ってんだと、私を治してくれた、あんたたち私を治してくれたじゃないじゃないかと、私を治してくれた人がそう言ってるんだ、この神様がそう言ってるんだ、あんたたちが安息日でどうこう言ったって良いことをしてくれたのはこの神様なんだって言ったんです。皆さん、そして勝利しちゃったんですよ。でもですよ、もしイエス様に出会う前の彼のまんまだったら病気は治ったかもしれない。でも周りの声にきっと勝つことはできなかったでしょう。ここなんですよ皆さん。イエス様が与える聖霊の力とはまさに立ち上げ、強くあり、前進する力を与えてくださるんです。だからこそ人々のために私たちは恵みを持っていくことができる人なんです。神様はそういう祝福のビジョンを持っていいって言ってくださっているんですよね。最後にこの話をして終わりましょう。ね、僕は牧師になって早さのもうちょっと15年になるんですよ、ね、僕が初めて使わされた香川の教会は本当に人数も 3,4 人しかいない小さな教会で、もうみんな苦しんでいた状況でした。お金もありません。私も食べていくことが本当にできないくらいでした。その中で私の母教会が35万ぐらい献金をくれました。私のために使っていいし、私の生活のために使っていいと言われたお金でした。しかしながら当時いた教会の車はボコボコで、しかも途中でですね事故に遭い、バンがですね半分にポキッと折れるような感じになったんですね。それでも車って走るんだなと思いましたけどね、なんとか帰ってきましたからね。でももちろん乗っていくことはできません。私は神様に祈った時に、神様は車を与えてくださいというのは神様から示されたんです。自分の車がずるいかもしれないけど、人が救われるために用いられるためにあなたが捧げるならば、私があなたが牧師を続ける限り、あなたの祈りに、またあなたの車の要請に常に、すいません聞き取れない答えるっていうふうにおっしゃったんです。ですから私は、当時あったのは35万しかないですから、なんだかんだ40万ぐらいを全部捧げて、そして教会の車を買いました。神様、これは、ね、当時好きな車でも何でもありません。お教会のためにただの番です。でもね、神様、こんなに捧げたって大したことないですけどね、
人々のために捧げるんです。神様のために捧げるんです。あなたはここから祝福してください。愛する皆さん、ここに来てもそうです。私は自分で買った車も、ね、下取りも全部捧げてあの場を買いました。それから数年経ってどうでしょうね、車2台になっちゃったじゃないですか。そして今まで僕はどんどんいい車に神様はしてくださっていることを感謝しています。神様のために捧げ、人が救われるために捧げていった時に、皆さん自分を祝福されているってことに気づくんですよ。もう一度その単純な神様の愛があふれる教会になり、私たちになっていこうじゃありませんか。お祈りしていきましょう。愛する天の神様、今日感謝します。